こんにちは、オズディです。今回は湧き潰しをしない簡易ガーディアントラップの作り方のご紹介です。必要な材料はこちらになります。ブロックなどの素材は燃えるものを使用しないので、お好みの素材をご使用いただいても大丈夫です。湧き潰しは必要ないのですが、さすがに邪魔にはなるのでエルダーガーディアンは討伐しておくことをお勧めします。アイテム数には数え間違いなどもございますので、あくまでも目安として参考にしてくださいね。では作り方へ移りたいと思います。今回のトラップは海底神殿に作成します。エルダーガーディアンは邪魔になるので、先に討伐しておくことをお勧めします。まず最初に方角を確認しておくために、プリズマリンレンガの模様を見ておきます。プリズマリンレンガの模様は画像のように、1本線のある方向が北側なので覚えておきましょう。北の方角を確認できたら、海底神殿のてっぺん部分のこの位置にブロックを設置します。ブロックを設置できたらその他のレンガや、シーランタンなどのブロックを壊しておきましょう。少し見にくいですがこんな感じで、設置したブロック以外を壊しておきましょう。そうしたら天井部分のレンガから1マス内側の角の部分にブロックを7段設置しておきます。残りの3箇所の角部分にも同じようにして、それぞれブロックを高さ7段で設置しておきます。4箇所すべてに7段のブロックの柱を設置できたら、その間部分にもブロックを設置して壁を作っておきましょう。こんな感じで残り3面も設置していきましょう。4面すべて設置して囲えたらこんな感じです。今囲った内側部分にある水を、スポンジなどで水抜きしておきましょう。こんな感じで水が抜けていれば OK です。そうしたら中に入って、最初に設置したブロックの下の、北側方向にラージチェストを3段設置します。チェストの背面右側に接続するように、しゃがみながらホッパーを設置します。ホッパーの背面部分に、高さ6段でブロックを設置しておきましょう。ホッパーの左右にも同じようにして、高さ6段でブロックを積み上げておきましょう。一番上のホッパーの上にレールを設置して、その上にホッパー付きトロッコを乗せておきます。トロッコ前のチェストの上にはガラスを設置して、その上には同じ高さでブロックを設置しましょう。真ん中のくぼみの部分に水を入れておきましょう。4箇所の一つに仮ブロックを設置して、水の上にガラスを設置しておきます。仮ブロックは壊しておきましょう。周りの壁から1マスしか空いていない箇所に、内側を向くようにピストンを設置しておきます。2マスの間がある箇所には、ブロックに仮ブロックを設置しておきましょう。今設置した仮ブロックの上に先ほど同様に、内側を向くようにピストンを設置しましょう。今設置したピストン同士が繋がるように、ブロックを囲うように設置していきましょう。設置したブロックとピストンの上部分に、ぐるっと一周レッドストーンダストを設置しておきましょう。ピストンがある4箇所の前のブロックを狙って、それぞれトライデントを投げて刺しておきましょう。最初に設置した壁の部分の上に、ハーフブロックを設置していきましょう。仮ブロックは壊しておきましょう。そうしたら西側の1マス空いている箇所に、このようにブロックを2箇所設置しておきます。1マス空けた箇所の1段下に、ブロックを1つ設置しておきます。もう1段下のここにもブロックを設置しておきます。真ん中のブロックの側面にトーチを設置します。上の間にはこの向きでリピーターを設置します。一番下のブロックの上にレッドストーンダストを設置します。上のこのブロックにもレッドストーンダストを設置したら、ピストンが動き始めてくれます。下のブロックのこの箇所にレバーを設置して、今はうるさいので停止させておきましょう。敵が湧かないように松明で湧き潰ししておきます。そうしたら上が空いている箇所の角から、
Y 座標が102になるまで足場を設置します。こんな感じで Y102 まで積み上げておきましょう。そうしたら下の水を設置したガラスの箇所の上まで、ガラスブロックで待機所までの道を設置します。あとは待機所の上に屋根をつけておきましょう。屋根の上に松明で湧き潰しをして、仮ブロックは壊しておきましょう。これでトラップ自体は完成となります。あとはスイッチを入れてキストラを動かして、待機所で待っているだけで OK です。あとは放置しているだけで真ん中の水に、ガーディアンが湧いて処理されてくれます。処理されたガーディアンがドロップしたアイテムは、このチェストに溜まっていってくれるので回収しましょう。では一度チェストを空にした状態で、しばらく放置して効率を確認してみましょう。ドロップ増加3のついた剣を持った状態で、10分ほど放置して待機していましたので、早速チェストの中を確認していきましょう。このガーディアンが最後なので、ここまでを含めた数で確認していきますね。装置を停止させておいて、チェストの中身を確認します。ちょっとわかりづらいので中身を整理しますね。かけらが552個とクリスタルが264個。あとはタラが263匹とまずまずの効率ですね。湧き潰しの作業もなくて簡単に作ることができて、放置してこれだけ集まれば良い方ではないでしょうか。今回のトラップはいかがだったでしょうか。面倒な湧き潰しも不要で、あとは放置するだけの、簡単なガーディアントラップの作り方のご紹介でした。湧き潰しが面倒なので作っていなかった人は、よかったら参考にして作ってみてくださいね。今回参考にさせていただきました方の動画は、概要欄にリンクがあるのでぜひご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひともチャンネル登録と高評価もお願いします。また他にも色々な装置やトラップの動画もあるので、よかったら概要欄などからご覧になってくださいね。ではでは、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。